お、お、お。なんか、お稲荷の感じが出てる。今日は何ですか？今日は、羊飼いです。羊祭りですね。羊祭りです。ここでちょっと気になるところがあります。はい。シャツが黒。お、申し訳ないです。キャップとして着てこないってどうなんだ？もう積んどきます。いやー、久しぶりに見たシーパラ、めちゃくちゃいいなこれ。本当に今日はピッチャーズ編やろうか。ピッチャーズ編ですね。クォーターズシアターと。クォーターズシアター、ピッチャーズ編。ちょっと YouTube 見ておきます。危ないですね。隅とか。早いな。村長とか。村長、ノモとか。あ、お、ノモね。ノモはオモだから。それファミスタの方ですか。あれやってみたいですね。あの、あれでしょ、ザップだ。ザップっていうのあれ、あれやってみたい。体幹めちゃくちゃ鍛えられそうじゃない、あれ。そうですね。超面白かったね。でもこっちが良かったですね。日陰の方が超日向たい。めっちゃあの当たりますね、太陽が。今回と同じようなもんですよ。雰囲気、雰囲気近い。近い。これ乗ったら恥ずかしい。近い。この前も乗ってた。仕事してますね。会社だけじゃないですね。そうですね。プライベートでも、もう抜かれてます。永遠のライバル。もしあれだったら、雰囲気も炙ったけど。炙る雰囲気、炙り雰囲気食ってくれます。美味しいかも。20点かな。いただきます。マジか。こっちがいいよ。これが一番美味しいところです。行ってください。行ってください。行ってください。いや、これはいいでしょ。行ってます。じゃあ俺行きます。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 で、なんで撮ってるだけ。おかしくね。行きますって言ってね。いやいや、あれ。じゃあどうも。やだな。持つだけでも嫌だよ。いや普通に美味しいよ。あ、でもうまい。つくだ煮。いや本当につくだ煮。うまいですか。うまい、うまい、うまい。本当につくだ煮ですよ。味はいいよ。うまい。ジャリジャリです。なんか第2弾。第2弾。これやばいですね。やばいね。こっちの方から。じゃあ三つ星ということで。だからなんで俺なんだよ。これはちょっと。これはね。なるほどね。ちょっといいや。いやいや。スプーンは？スプーン。スプーンで。高級食材ですよこれ。ちゅうかさ、人に勧めて。ええ、行ってください。国産マイってよ。うちの子は。だっけ、あの松倉がいた。マイで来ちゃうじゃん。ガバって。国産。国産8000円だから。いらないから。8000円。3000円だ。これで？一瓶で？そうっすよ。すごいね。これしか言いようがない。みそさん行きましょう。ガバって来ちゃうから嫌だから。じゃあ、いやこれどうやって食うのよ。だってこれ食いようがないじゃん。手出してくれよ。いや手出さない。それ絶対嫌だから。蓋開けてなかったね。箸があればいいんだな。ああ。箸なくてもいいけど。スプーンがあるかな。虫っぽくね。結構えぐいっすね。ちょっと口開けてみて。ちょっと待って。俺今ちょっとカメラに今。カメラ変わったよ。あ、大丈夫。一回。まだ大丈夫です。箸。お父さんほら。いやいや、ちょっと。ガバっていくやつじゃないですか。ほら。あ、いや、もういい。ちょっと食べてごらん。多いな。これ3500円。これで大体。あの瓶で3000円も。イナゴ食べましたよ。うまいっすね、イナゴ。ご飯にうわ、どうこれ。
わかんない、食べてみないと。すごい塩が効いてるんやろ。瓶の中に入ってる分には大丈夫だけど、外見るときついな。なんか、大丈夫、大丈夫。終わった、終わった。美味しい、美味しいの。すげえ、美味しそうに食べてる。すごいな。いや、いい、ちょっと、みんなで食べるやつ。もう高いんだって。どうぞ、どうぞ、もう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 、まあ、普通に。あ、きなり美味しい。おいしいよ。うん。どんな味がすんの？いや、どうぞ。俺稲子の方が。どうぞ。俺も稲子かな。おいしい。全然ちょっと思ったよりスカスカしてますね。なんだろう。やっぱさすがだな。意外にうまかった。意外に行きましたみたいな。元気だね。それ一口でしょ。意外にこれ一口。開けといた方がいいんじゃないそれ。いいすか。開けといてあげようか。いいっすか。レモネードで流した方がいい。500円ぐらい。これ500円ぐらい。これ何？振ってから開けた方がいいの？振ってから。いただきます。はい。意外にうまいって。食レポ。まだちゃんと味を。マユ。ラインに出てるじゃん、すごい。やけど気をつけろよ。長野県なんだ。大丈夫だねか。メジャーな肉ぐらい一つなし。よし。今日なんすか、長野県持ってさ、これ。これで。ニンニクを。いけるいけるいける。これ長野県の。油小麦油はないですか。コーダが牛って。ああ。ワン CW ですね。まあ、困ってた。いやいや。ああ、振ることはあったよ。俺、全振りじゃん。攻撃力全振りだから。ずっと俺のターンだから。あんまり攻撃しない。逆にいいのが取れましたよ。もう、おこずとばかりに。全然柔らかい。じゃあ、裏増しでいきます。硬いかと思いますよ。もっと硬いイメージがあるよね。うん。もうちょっとちゃんと食レポしてみて。ちょっと。そこそこ柔らかいっていう、あの、よー。味噌と焦がしてて。このものはいいかもしれないけど。なんだろう、俺だけなのかな、目がちょっと。ブロックを買えばいいのかな。そこだけは火が強いんですよ。これ鉄板で焼くかっていう。一応見えるんですよ、それ。いく。ニンニク食べたいんですか。本当ですか。ああ、じゃあ。お約束。ありがとうございます。ありがとうございます。しかもニンニク汁。あ、ちょうどいいじゃない。ニンニク汁が。ちょうどいい。これ凍った用のやつもできた1個。鼻が一緒に。1個じゃちょっとな。コータこれ3ついるからね。ここ。ここ。やばいっすね。ほら、汁が出てきた、出てきた。あの、ドリップ出てきちゃって。これは育てようかな。これ取れた。あ、オッケーです。おいでいただきます。目の前でやってて食ってないわけないじゃん。いや、さっき食ってね。あったわ。あったわ。バレてる？美味しい。めっちゃうまい。オッケー。これは一個やったよ。じゃあこれ。これ何貝？同じぐらいのレベル。大きい貝。大きい貝。大きい貝。あれ最強。まあそうだね。これを一飲みで。一飲みで。一飲みでいけるかな？いけるかな？じゃあ行こう。まあ全然。じゃあ来週のゲストお願いします。うまいっすよね。なんか普通にうまい。めちゃうまい。うまいよね。うまい。やばいね、やばい。超かゆくった。俺やばい。超かゆく食えねえ。ビッグダディに会いに。昨日だったでしょ。あれ大事な話してたから昼から。昨日は昼。あれ林下さん。林下さん。林下さん。
で食べてるんだよ。肉だけだか、これ長かったね。誰だ林下さんって。いや、林川さんにしてもおかしいし、柳下さんにしてもおかしいし。林下誰かな。もう噂になってます、あっちで。何が？え、ビッグダディにそっくりだ。おい70度ぐらい。あ、じゃあ今のなしで、じゃあもう一回テイク2でちょっと行っていいですか。いよいよ。ちょっと行かせていただきます。これ熱いですか。熱い。ちょっと行っていいですか。だからそのみんなその触るのよ、触るのよがちょっと、えがちゃん、多いね。おい、熱い。イエーノアさんに送ろう、みんなでノアさんに。ノアさんに楽しんでますよって。無理だ。無理、無理だじゃなくて、無理じゃあなっちゃう。ジンギスカン。これちょっとイノシシ食ってから。いい顔もらいました。ありがとうございます。ジャリジャリ。ジャリジャリします。クリーミーですごい美味しかったです。全然味しない。うわ、違うな。表現として間違ってるな。めっちゃ怒ってる。僕はクリーミーじゃねえな。めっちゃ怒ってますね。めっちゃスナ。怒り顔なんて。スナ食ってるぜ。めっちゃ食ってます。砂。え？めちゃめちゃ砂食ってみたいですよ。砂食ってる。めっちゃ怒ってる。怒ってんな。って言ったよ。すげえ。何やってんの？何それ？持ってないのね。白い。優しい。こう。一口サイズになってる。普通に一匹、カズヤね、一匹はダメだんでしょ。だからもうダメだね。いや、その前置いとけんじゃん、まず。いや、えぐい、最悪だね。これが熱いかわかんない。マジで。うわぁ。こっち側特に。ちょっと火が当たってる。いいですね。嫁どこ出身なの。ちょうど。あ、これなんだ。チェック。マジか。おぉ。多分あれぐらいじゃないの。めっちゃ高いな、これで。めっちゃ高いよ、これ。これで。1000円ぐらいですね。いやー、1000円する丼、人気レートすげえな。1000円いく。クエッキーなんか隠れてんな、あそこで。隠れっす。薄いダメだわ。しかも首丸めてるよ。いただきます。あー、いや、待ってたんですよ。できるの。できるの、待ってたんですよ。まだかなって待ったんですけど、できちゃいましたね。ちょっとやりすぎじゃないかな、これ。あ、二色丼。ほらほら、あの、高校生の部活の時みたいに書き込まないと。大好き、いただきます。いただきます。石だ。うまいわ。美味しい。他にどう？なんかある。時代を感じますね。意味わかんない。意味わかんない。伝わらないからそれ。旧石器時代。だいぶ古いよ。古すぎや。ダブル。混ぜたんすか？マジ？おやちゃんどうすか？何よ？あれかな？何食わないだったら食べちゃうかな？何よ？二色丼。いや、俺はいけるよ。これ辛にしてるのに美味しく。ちょっとなんか美味しくいただける欲しい。久々に。すいません。あ、ちょっと順番がある。具が多いよ。これ肉焼かないと。まだ赤いよ、赤いが。じゃあちょっといただきますね。美味しそうだわこれ。うわ、すごい元気だったんだろうな。いただきます。なんだこれ。どう？美味しい。うん、もう口の中が大草原。大草原。大草原だ。丸ふざけじゃないから。本気ですもんね。はい、あーん、
よく噛んだ方がいいよ、うん、本当によく噛んだ方がいい、うん、最初からパクパク来てたからね、うん、すごいよ、いつものでお願いします、ね、これがラム、これがラムで、こっちがいただきます、マト蜂の方行った、いや、あっちはいいや、もちろん蜂行かないと、これ全然違うんだね、全然違いますよ、これラム、ラムが甘い、いや、ラムが甘いじゃないか、カチテが多分美味しいから、ごめんね、炭はあんまの真ん中だから、ね、近い、まあ、距離があんだよね、これね、そうなんですよね、 YouTube の俺やばい、まあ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 、でも真ん中寄せれば、もう元も何もないんだ、あ、ちょっとあれかな、片付けない、これたこ揚げできる、あー引っ掛けた、どーす、なんかいかがわしいジェスチャーです、どーす、お疲れ様でした、これをタクシー、タクシーで、お疲れ様でした、お疲れ様でした、有用だからね。もらってますから。